こんにちは、ダカール TV 原田です、今日はセネガルのとある観光名所に行きたいと思います。この観光名所はあちらです。あれ何ですか？あれはなんか前の大統領が建てて、まあ、今ちょっと観光名所みたいな形になってるんですけど、まあ、今から歩いてあそこの麓まで行って、でせっかくなんで、まあ、この地域で一番人気な地元のレストランで昼ご飯でも食べて、まあ、散歩しながら、いい道路に向かいたいと思います。はい。では行ってみましょう。行きましょう。ではレストランに到着したので入っていきたいと思います。はい。さあ、マリコ。料理が到着しました。めちゃくちゃ美味しそうですね。これあのセネガル料理のヤッサっていう料理で、玉ねぎソースとご飯と一緒に食べる。じゃあいただきます。あ、うまい。すごく美味しいです。伝わるかな、この美味しさ。ぜひ伝わってほしい。ただちょっと辛い。あ、辛っ。辛いよ。あ、でも美味しいですね。完食しました。めっちゃお腹いっぱい。これで200円いかないぐらい、190円くらいなんで、めっちゃ安いです。安いけどね。それでは今から観光地の別海道堂に向かいたいと思います。そうそう、途中の待ち目をしなくてもお伝えできればなと思ってるんで、はい、では行ってみましょう。はい、はい、今たった今レストランを出て、モニュメント、でっかい銅像に向けて歩き始めました。セネガルはご覧の通り、まあ、首都のダカールでもこうやって砂の道とかもたくさんあるんですけど、もちろんこうやってコンクリートの道もあって車もたくさん走っています。はい、先ほどのレストランから、まあ、10分ほど歩いてきました。見てください、少しずつ銅像が近づいてきました。ここから多分あと5分くらいなので、もうちょっと歩いていきたいと思います。でせっかくなんで、まあ、ちょっとだけこの街の感じをお伝えできたらなと思います。ただどうなんですかね、こういう街歩きの動画って、まあ、個人的にはいろんな国の面白いかなと思うんですけど、まあ、企画として面白いか面白くないかで言ったらね、なんかあんまり面白いとは言えないと思うんで、あ、でもなんか馬車とか馬ですね。結構セネガルはまだまだ普通に公道にバスが、あ、バスじゃない、失礼しました、馬車が走ってて、荷物の運搬とかで使ったりとかするんですけど、一応セネガルってアフリカの西側の西アフリカっていう、まあ、地域に属するんですけど、西アフリカの中では比較的まあ、発展しているというか、西アフリカの玄関口なんか言うと言われたりして、特にヨーロッパの人とかたくさん旅行に来てる人多いんですけど、それでもなんかなんていうんですかね、これからまだまだ発展していく余地はたくさんある国なんだろうなとは思ってます。はい、また少し歩いてきました。おお、だいぶ近づいてきました。こちらです。もうすぐですね。はい、入り口まで向かいたいと思います。これが、はい、アナさん、はい、なんとがっかりスポットの一つでもあるとも言われたりしてるんですけど、この
でも、もしセネガルに来られる方がいれば、ぜひ来てみてください。それでは今回見ていただきありがとうございました。